おはこんばんにちは。ゆっくり霊夢です。マリサだぜ。今回はファイナルファンタジーというシリーズにとって、2023年はどういう年だったというのを我々なりに考えていこう。本来であれば、シリーズ最新作である16が出て、年が明ければ、7リメイクの続編となるリバースモデル。明るく総括したいところだけど、いろいろ考えさせられるわな。まあ、今年の現状も見ながら今後の展望も確認していくとしよう。それじゃあ、ゆっくりしていってね。さて、まずは時系列で追いながら確認していこう。2023年年明けからファイナルファンタジー16の唯一の対応ハードの PS5 は、徐々にだが日本でも供給は安定してきて、買いやすい状況となっていた。私は昨年12月に購入したけど、ファイナルファンタジー16を遊びたい気持ちも購入の要因の一つでもあった。2022年12月にはクライシスコアファイナルファンタジー7リユニオンも出ていた。昨年は何よりシリーズ35周年という大きな節目でもあったな。昨年の TGA にてファイナルファンタジー16の発売日も発表となった。6月22日は早いとはあの時思ったわね。ここからは当時の開発陣の皆様のインタビューでの部分は随時見ていきたいが、吉田プロデューサーはもっと早く出したかった、という思いはあったようだが、ご存知のように予定通りに発売となったこととなる。ヨシピーの言動は今回それなりにフィーチャーせなあかんわな。2月には1月末にスクエニ本社で行われたメディアツアーの情報が続々と解禁となり、そこで私たちも当然反応しているのよね。当時の状況もわかるので気になる人はご視聴いただければ幸いだ。この時点で期待はしていたし、PS5 独占という部分での心配はしていた。スクエニとしては超大型新規タイトルとなる。フォースポークンの売り上げが非常に振るわん時期でもあった。私はフォースポークンも楽しんだけど、少なくとも発売前の触れ込みほどの量芸ではなかった。2023年に限ったお話ではないがスクエニ自体の心配というのもあった。最近期待に応えられていない、ともよしピーよりファイナルファンタジー16発売前のお言葉。まあ、飛ばすな。そのあたりも口述していこう。フォースポークンの商業的失敗もあり、会社としては苦境の状況ではあったし、少なくとも日本では PS5 がそこまで大きな盛り上がりもなかったこともあり、望まずともユーザーにとっては救世主的な位置取りで見られることもあったわね。前作15が失敗したとは言わんが、配信される予定だった DLC が開発中止になるなど、決して大成功した作品とは言い難い部分もある。その文句や心配も言ってたな。そして、4月にはファイナルファンタジーの過去シリーズのピクセルリマスターのコンソール版が発売となる。これはまとめて全部購入しましたよ。オリジナル版をイメージしたピクセルフォントや BGM への切り替え機能を実装しているし、エンカウントのオンオフや獲得経験値の調整などのブースト機能も実装していて、特にアビリティでの解放も多くある5や6で端張りプレイもはかどる。そこが以前から発売されていたスマホ版やスチーム版に追加要素がないのは残念ともされていたな。そして、5月。5月25日にはプレイステーションショーケース2023が配信となり、もうなんか遠い過去のお話のようだよ。ローンチトレーラーも公開となり、期待度は PS5 ユーザーの中で大きく上がっていった。ここからは体験版を発売前に出す予定は伝えられていたし、そこがいつになるかに注目していたわね。6月12日に体験版が配信となり、このタイミングでも大きな話題となり、我々も発信させていただいたな。この時点で私のボルテージはマックス。6月17日には発売直前公式生放送にて体験版フォローアップも配信となり、先ほどあった吉田プロデューサーの最近のスクエには期待に応えられていない、という発言もここであった。好みはあろうけど、細かくフォローアップするのは個人的には嫌いじゃなかった。嫌いじゃなかった。と過去形にはなるんだな。まあ、そこを今掘り下げると止まらないから後で言うわ。そして、いよいよ来たる6月22日。ファイナルファンタジーのナンバリング最新作の発売で、配信者はこぞってプレイすることとなる。配信禁止区間もなく、公式より全面的に実況配信を推奨していたものね。ここからは作品の評価で賛否両論の議論が方々で起こった。まあ、いろいろあったわね。ストーリー面では後半部分をやや難とする評価は多いな。前半は体験版の最後からのストーリーの続きで、
主人公クライブの復讐劇となるので、ストーリーとしてスムーズに没入できるけど、後半に一突っ込みどころが入るのもわからんではない。発売前からわかっていたこととはいえ、ジャンル自体もアクションに振り切った部分で、そこも賛否の議論となるところだったな。シリーズナンバリングでの挑戦ではあるからね。ゲーム性についてはいろいろ言いたいことはあるな。まずは時系列で追いかけていこう。商用的な数字としては、発売から1週間後に出荷数込みでの世界累計販売本数が発表され、300万本という数字となったわね。この数字自体もいろいろと議論の対象となってしまった。少なくとも前作15より少ないことは紛れもない事実となるからね。ここでスクエにより PS5 にしては売れた、って発言も出たほど。まあ、独占タイトルとして支援した SIE としてはハードの売り上げも牽引してほしい存在だったろうが。2023年12月20日現在で販売本数の更新がないということは、スクエに、SIE ともに大々的に発表できる数字に達していないということだろう。ここもいろいろ考えさせられるな。そして、7月。メインストーリークリアだけでも30時間ほどはかかるボリュームもあり、プレイ状況によって評価がまちまちとなる部分も徐々に解消され、絶賛、酷評、普通といった評価が人によってかなり分かれる作品ということになった。まあ、これはわからんではないよ。そして、ファイナルファンタジー14のラスベガスのファンフェスでは Xbox の CEO であるフィル・スペンサー氏が登壇し、14の Xbox での展開を発表とともに新社長キリュウちゃんから他のスクエに作品の展開もしていくとされたわね。この霊夢の兄貴の社長のちゃん付けはやめようないのでご勘弁だ。ファイナルファンタジーとしてもスクエニとしても大きな出来事となるわね。まあ、技術的な問題がないなら広くいろんなプラットフォームで展開してほしいと個人的には思っております。そしてファイナルファンタジー16はストーリーが主たるコンテンツであることもあり、他にも2023年は夏から秋頃にかけても大量の話題作が出たこともあり、徐々に存在感は薄れていった。9月には同じシリーズ作であるファイナルファンタジー7リバースの発売日発表もあって、こっちに話題を食われた感もある。モバイルゲームでも注目されていたファイナルファンタジー7エバークライシスも配信となったしな。こっちは現在スチーム版でぼちぼちプレイしています。我々は東京ゲームショーを現地で楽しんだが、発売後それなりの時間は経っているとはいえ、スクエニブースに16の気配はほぼなかったからな。新作をメインでアピールする場だろうからセブンリバースをしもいいけど、絶賛発売中のタイトルなんだから、ちょっとはアピールしろよ、とは思ったわ。そんなんだから私しか言ってないだろうけど、売り逃げダイナミックと言われるのよ。そのあたりの愚痴はほどほどにしてもらうが、対策にしてはコンテンツ消費スピードが早かったことは事実。発売前は肯定的に受け取ったけど、配信を全面的に許可したのは、結果的に悪手だったな。ゲーム性はアクションメインとはいえ、ストーリーを追うというのがメインコンテンツだったからね。この間にもネガティブなニュースも結構あったし、時を12月に戻せば、発売しているプラットフォームは違うといえど、もう一つの RPG の金字塔であるドラクエの派生シリーズのモンスターズ3が、国内の初週パッケージ売り上げとはいえ、売り上げで上回っている。本来ならわざわざ比較したくはないけど、圧倒的予算で制作されたファイナルファンタジー16と、素人目に見ても大して開発費かけてないであろうドラクエモンスターズ3が、日本国内では売り上げにほぼ差がないという事実は、スクエニには重く受け止めてほしいとは売り上げ判明時に言いましたよ。時を同じくして、TGA にて DLC 2種が発表となり発表とともに第1弾は配信となった。私は第2弾も込みのエキスパンションパスを購入しましたが、大迫力の高難度バトルは楽しめるけど、第1弾 DLC 空の残響が1210円の価値があるのかと言われれば、個人的には甚だ疑問。第1弾は突貫工事感も否めないし、第2弾に期待したいわね。さて、あえて時系列でファイナルファンタジーシリーズというかほぼ16について確認してきたが、発売前と発売後の違いは明確になったわな。個人的には作品として楽しんだとはいえ、ファイナルファンタジーに求める RPG 要素がほぼほぼなかったことは至極残念だった。もうちょい育成や探索が楽しければな、とは思った。それに今となれば私にとっては地雷だったのかもしれないけど、ファミ通のインタビュー記事にあるんだけど、ユーザーにリソース管理を遊びとして楽しんでもらおうというつもりはないという。
高井ディレクターの言葉があったわね。おのおの好みもあるだろうけど、こういう面倒かもしれないリソース管理が私は好き。よくやり玉に挙げられてた属性攻撃もないのも、精錬されて突き詰めたゲーム体験ということになるな。ものすごく悪く言えば手抜き。どちらにもメリット、デメリットはあるからな。とはいえよ。そこを理解したとしてもアクションアビリティのセットを入れ替えるなどは、もうちょい利便性の向上を考えて欲しかった。細かい部分とはなるがな。こういう細かい部分のケアもできてこそだと思うのよ。少なくとも予算は大量にかけた対策であることは一ユーザーの私でも知っている事実で、開発陣の皆様には申し訳ないけど、妥協せずに制作しておられたと思うけど、ダッシュが一定時間助走が必要とか、こんなんテストプレイしてたら秒で面倒なことに気づくだろ。他の部分での細かいこだわりはわからんでもないが、ゲームの根幹なす部分をおざなりにしてまでやることかって言いたいところはある。もう総括だから今まで言ってないこと全部吐き出すつもりやな。まあ、ネタとして散々いじられとるベッド一つだけに80人で4時間会議とかいうエピソードもあるわな。文句なしの神ゲーならそこまで問題にならんお話なんだけど、これは発売後にやらかし感はあったわな。それにオフラインゲームとの相性が悪いとはいえ、発売前にあれだけ体験版フォローアップなどでファイナルファンタジー14と同じような対応をしたのに、お忙しいとはいえ、ヨシピーは積極的な発信をすることがなかった。エアプはともかく、そこそこ口うるさいファンはマジのファンですよ。しっかり対応するだけでも印象違うと思います。ここまで霊夢がボロカス言うとるが、アクションゲームとして非常に遊びやすいことは事実。細かい部分を愚痴ってはいるけど、私はボロカス言うてるつもりはないぞ。その部分で大絶賛しているユーザーも当然おり、酷評や普通程度の評価をする人も一定数おり、その温度差は非常に象徴的な作品となる。おかげでわざわざ評価するのに、忖度なし、とか言わなあかんねんな。そこも注目する人が多いからこそ、そうなったとも言える。遠慮なく言いたい私でもちょっと我慢したほどや。評価の発信って部分でも議論を巻き起こしたな。個人的には作品個別の面白い、面白くないなんて個人の感想なんだから好きにすればいいし。そこに共感できるかどうかで、誹謗中傷の線引き自体は難しいにせよ。世に出ている作品は全て他人から遠慮なく評価される対象なんだ。別にやりたくもない議論まで巻き起こす作品ではあったわな。まあ、個人的に見れば2023年がファイナルファンタジーにとって明るい年だったとは思わんが。シリーズ最新作が出て明るくないって終わりやろ。しゃあない。霊夢も含めてファンが期待しすぎた部分はあると思う。そこは否定しがたい。新規層も増えてほしいとこだけど。多分ダウンロード版だから正確なデータなんだろうけど。こちらもヨシピーがファミ通のインタビューでダウンロード版で遊んでくださった方の 10% 以上が、10代後半から20代前半というのを肯定的に受け止めていたけど、個人的な価値観にはなるけど、全力でゲームするであろうこの世代で、10% 程度って絶望しかないぞ。新作が出るまでに非常に時間がかかっているという問題点もあるしな。作品の評価はともかく PS3 以降はハードもまたぐごとにファンを離している印象あるわな。このあたりはスクエニ自体がどういうマーケティングしているかだが、客観的に見てこちらも未来が明るいとは言えんな。結局暗いお話ばっかになってしまうな。そこに風穴とはいかんでも、第2弾 DLC は多くの人に絶賛されるものであってほしいし、ファイナルファンタジー7リメイクサーガの第2弾となるリバースもあるので、3部作の真ん中がどういう盛り上がりとなるかは非常に重要やな。クリスタルのカゴなき今後のファイナルファンタジーも見届けていくつもりです。クリスタルのカゴはともかく今後の展開にも注目していこう。このチャンネルでは有意義なゲームライフのための情報提供をしてまいりますので、よかったらチャンネル登録よろしくお願いします。日曜日に定期更新しているので、今後ともよろしくなんだぜ。